見せかけてここに俺の顔あるんちゃう。ないんかー。さすがはリリーよし、よし、とりあえず今日は俺の勝利っていうことで、3年前からライバルとしてずっとやってるけど、おめえに負けるつもりねえから、おい、テル君、明日は頑張るよ。今俺か俺か俺以外かもだよ。テル君とね、ジョリーがあの細対決を進出のことやってるんですけど、まあ、俺も最初は当初はなんかホストになるみたいな、はい、あのイベントで体験する予定だったんですけど、気持ち的になんか今ホストを、いや全然俺ホストに対して偏見とかないし、むしろやってみたい、楽しそうだからみたいな気持ちはあるけど、なんかは MMA に挑戦して、まあ、初戦で負けてしまって、はい、今こう怪我してる中で MMA にハマってみたいな状況の中で、今俺がなんかそのイベントをやるのもちょっとちゃうなと思って。でも、新数の、まあ、有志会長はじめ、めちゃめちゃこうお世話になって、まあ、今がこうして自由にやれてるのもあると思うし、まあ、2人それで頑張ってくれてるやんか、俺の代わりに、はい、テレクトジョリーが。だから俺は今日、お客さんとして行こうと思って、2人の応援として。俺はだいぶ熱いっすね。ルキアさんがお客さんで。そう。俺なりのガッツリをちょっと見せようかな。2人にじゃあ、お酒をおろす。まあ、そういうことやな。びっくりした。びっくりした。いきなり出てきた。はい。僕なりに盛り上げてた。いやー、かっこいい。かっこいいっすよ、もう、ちらっと聞きましたけど。なんか、まあ、僕なりの、まあ、恩返しの仕方じゃないですけど、させていただきたい。素晴らしいです。まだ僕が一番マジで盛り上げるつもりですけど、そういう気持ちです。言葉にならないです。いらっしゃいませー。よろしくお願いします。いらっしゃいませー。ごめんなさい。なんかあの、俺とルッキーに味噌があるって言われてて、でも結構感じるっす。なんでだ。ちょっと酒飲んで。はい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 。近づいたな、これね。いやいやいや、ずっと言いたかったけど、お酒の力入って、今こうしたもんじゃ。それだったら、別に味噌は感じないですよ。ああ、これは味噌は感じない。あの、冗談で。格好する。飲めや、飲めや。急がんでも時間はゆっくりあるから飲めや。そうっすね。テレ君めっちゃテンション高いっすよ、今日。3万下ろしてもらえるのか、全然そんなん。全然。いやでもね、お酒の入ってるとかじゃないけど、YouTube で味噌ができてるとコメントくんのよ、また言ってる。違う。改めて今ね。その話今しようかなと思って。みんな気になってるやろ。それ絶対公開でやることちゃうよ。俺、そうや。俺味噌感じるわ。言わして、味噌感じてんねん。デル君とかジョリーとかと昔たまにしてるの見に行ったことあったじゃないですか。ジョリー絶対朝まで付き合うんだよ。俺たまにしか飲まんけど、飲んだら朝まで絶対行くやんか。デル君、準備しちゃった。あー、頭痛い。今日その時言ったのが、俺十時やったら頭入れるなら病気やねん。いやいや、絶対ない。絶対ない。サーバル怖いな。話してる話は。あ、マジですか。なんでそう思うんですか。なんかめっちゃ話ちゃんと聞いてくれるし、なんか俺も欲しい。言ったら言葉返ってくる。楽しいでもらってくる。俺キュンキュンしてる。決めない。シャンパンとか下ろしてる。皆さん、あの X とかで世界からのサプライズ動画って見たことありません？アフリカから黒人がこうやって、はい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 、この方です。社長です。なるほど。2人とも俺のために来てくれたらありがとう。今日は俺絶対勝つキャンプに行きました。藤井さん、トンネル掘って日本一。え、タッチですか。やば。それモグラじゃないですか。Yeah!
新数グループさんで、まあ、ホスト対決やってくれて、僕も参加したかったんですけど、それで俺2人頑張ってくれたから、もうこのグループ盛り上げたいって気持ちもあるし、盛り上げる気持ちです。ありがとうございます。さあ、しゃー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 ホストやるなら新数、本当にアプリケーション、本当にコンボ格闘技めちゃめちゃ変わって、もっと有名になって日本じゃなくて世界で有名、よいしょ、ここにいる素敵な姫たち、俺たちのこと知らないと思うけど、みんなもしよかったら新数グループとアンボチャンネル、これからもずっと歩んでいくから、応援よろしく。ホスト来るなら新数ユー、いやマジでサプライズすぎてびっくり、一撃100万っすよ。えテル君とジョリやばマジでシラするんすか、ペイペイできるんすか。え知らなかった、やばやばマジで。冒頭で動画で話してるんですけど、今は格闘家として俺がイベントに参加してアンポルキーは持ってありますが、違うなと思って、自分のポリシーでも2人頑張ってくれてるから、進出最後お世話になって、アメリカ行ってきてくれ。何してんの。俺もこのやるやけど、格闘家としてあれやから、俺も絶対なんか成功させて2人のスポンサーになる、ほんまに。だから信じて、アメリカ行ってこい。アメリカまで行くかわからんけど、どうしたらいい。じゃあフライトしてもらうすわ。アメリカ行っちゃう。頑張ってくれます。ありがとうございます。今10時半でもう結果が出たんだ。えどっちが勝ってるか、どっちやと思う。昨日僕負けてるんで僕やと思う。なんで、なんか今日なんかシャンパンコールが僕の方が多かったもん。確かに。あ、これ言っていいですか。テル君、テル君でなんかコビ言ってシャンパンおろしてもらってたけど、俺全部講師名でシャンパンおろしてもらった。でもお客さんを僕は呼べなかったんですけど、テル君でバーンってあげたから、こっちもこっちで、あのホストじゃなくて。関係ないよそれ。わかれー、売り上げ対決やから。でもヘルプで新数の仲間がボーンって上がったら僕はいいです。ちょっと待ってよ、新数に必要なのって何なのか。客呼べる男がヘルプ頑張るでやってた。結果や、もう言っていい、どっちが勝ったか。今からラストを歌う方です。そりゃそうや。アホか。ありがとう、ありがとう、ありがとう、ルキア君になんと15万、15万円の3万円。いや、なんか僕のホストクラブで僕今もうほんとスタッフ気持ちでやらせてもらってるんですけど、初日にめちゃぶりさせてもらったんですけど、いただいてありがとうございます。結果発表したいと思います。まず、テルさんのポイントガードの発表です。195ポイントです。続いて、ジョニーさん、230ポイントです。勝者、ジョニーさんです。続きまして、裏対決、伊吹取締役 VS、ジョニーさんの結果発表です。ジョニーさん、230ポイント。伊吹取締役900ポイントで、伊吹取締役は勝利です。ちょっと待って、でも冷静に考えて、こんだけ日本中震わすような影響力のある俺たちが、お前何やねんお前。日本中震わすような影響力の、ああ、カッコ男子ね、カッコ男子、日本中の男子を震わすような影響力のある俺たちが全力に全力を尽くして、俺200ポイントっすよ。見て、ホスト、
1日で、いや姫と王子が1日で積み上げたと思うか。ちなみにルキアさん30ポイント奥さんがやってくれたんですかこれ。奥様からね。マジで、いや本当ありがとうございます。今日どっちが勝ったんですか。僕です。これもう一つ仕掛けがあって、勝った方の人が負けた人の顔にチョコソースかけてくれる。OK ですか。当てる。取ります。3、2、1。いや確かに楽しかったな。普通に楽しかったっす。俺も今日なんか楽しかったわ。あっという間に時間過ぎた。申し訳ないです。おかけになります。いやいやでもこれ本当にマジでルキアさんが本当に自腹なんで、ね、あ、いやありがとうございます。2人の中にちゃんと持ってきましたもん。嘘、はい、嘘だ思ってたのに。え、千円札じゃないのか。これ見ても1万円。え、嘘。え、やばー、マジでありがとうございます。2人お前あのありがとうございます。何してんの。体調やから別に大丈夫やけど。なんで2人にこんな気を思ったんですか。最初に言いましたけど、僕も正直イベント参加させてもらう気持ちはいたんですけど、ほんまに正直な話、僕がやるタイミングじゃないやと思うんです。これ個人的な話ですよね。もうポリシー的に言うんで。でもやっぱり2人頑張ってくれてるのもあるし、まあ、有志会長はじめその進出グループさんにお世話になる部分もあるんで、まあ、僕なりにできることをさせてもらいたいなと思った形がこれでした。2人どう思ったんですか。俺からちょっと話していいですか。いつもテル君ばかりやな。いや、ルキア君がそのスポンサーで応援してくださってるユースに自腹切ってこれやるっていうのが俺マジで普通に感動したっす。金額がいくらとか関係ないっす。その気持ちが俺マジで感動したっす。成長したっすね。お前ちょっと思ってんの。思って出んでもいいわ。ここで言ったのかな。まあでもそういうことやな。はい、ありがとうございます。僕はルキアはこうやって来て楽しむだけって言うから、こんなサプライズ思ってた以上のサプライズしてくれたなと思って、もう成長したなと思ったっす。ヒル君もそうなんや。じゃあ多分成長したいんだ。これは冗談にして、まさか彼女にやられるようなことをされたって感じ。本当に感動してびっくりしましたね。あれですか。100万円100万円っていう数字が俺の中で軽いわけじゃないからね。それはいいです。100万円って食べ物に例えたらどんぐらい、ルキア君がしたら。キャビア8キロぐらいじゃないですか。めっちゃ高いわ。めっちゃ高い。これゆで卵3個ぐらいやもん。すごーレベルちゃうやん。ちゃうね。ゆで卵1個33万円の世界で生きてる。でも言いたかったことあるんですよ。はい。いやマジで多分新しいこれ挑戦なんですよ。今まで多分やったことなかったこと。僕たちは多分あの何かあればグローブつけて殴り合うっていう多分ことしか頭にいなかったんで、なんか今回好意で元気させてもらって、2人がマジで楽しそうな顔してたなと俺ずっと思ってたんですよ。で2人が楽しそうな顔してるのを見て俺も超楽しくなっちゃったんで、いきなりもう最初からうわ楽しそうな顔してるわ。だからめちゃくちゃいい経験でした。ありがとうございました。どうでしたか。感想をちょっとお聞きしたいなと思います。ホストやったことない人があんなにできるとも思ってなかった。ホスト力あるなと思いまして、本当に自分を見せる力っていうのはなんか悔しかったです。僕も頑張ります。アンポチャンネルで年前になるんですか。はい、もしもやりやすいです。あの僕で言うとバクさんとかもすごいあの協力していただいて、バクさんのお客さんを呼んでくれたりして、めっちゃフォローしてくれたらすごい助かりました。バキ呼んだ。バキバキさん。はい。いやマジでそんなバキさんが協力してくれたんですか。いやバキさんがあのお客さん呼んでくださったり、僕初めてのフリーを新規の方使ってしまってずっとリードしてくれて、いいシャンパンかなり飲みました。いやありがとうございます。
どうでしたか、弟子の皆さん。まずお疲れ様でした。お疲れ様です。めちゃくちゃ良かったですね、ほんとに。え、俺たちのホストで最高です。でもほんまにこれだけ言っていいですか。僕響いた言葉があって今日テルさん最後のコメントで言ってくれてた一日だけじゃないよく食い上げた。あれはちょっと深かった。深いね。深すぎる。お辞儀な話、ホスト力どうやホスト力で言ったら、トークが、やっぱマイクとかがちょっと、よいしょとか、ごまかしてたわ。リアルです。これはリアルです。冷静に評価すんな。僕、今日、テルさんと食事ついたんですよ。でも、僕が喋れないようにして、テルさんずっと喋ってたんですけど、送りをマジ迷ってました。送りにしようかっていうフリーのお子さん面白いってずっと言ってるんですけど、テルさんってやっぱもっと向いてるんだなってほんとちょっと思いました。いや、ルキアさんはもうテープついてくれでちゃんと割ってたんで。ほんまに？そうやったっけ？ちょっと待って、ナンバーワンなんで、キョジョリ君が。今日は君たち、マジで俺のためにいろいろ戦ってくれてありがとう。今日はね、アンポルケチャンネルにおいてテル君とジョリーの男と男をかけたバトルだったんだけど、それに賛同してくれた君たち、俺マジで大事に行くからそのまま応援しといてほしい。これからね、ジュキア君の誕生日イベントを新生グループでやるみたいな、その時は俺応援行くと思う。その時もくすぐってくれるファンタジスタがいるんだったら一緒に俺も行こうと思うから、今日は本当にありがとう。よいしょー。ありがとうございました。本日は新水クラシックホワイトデイイベントをご覧いただきまして誠にありがとうございます。それでは本日のスペシャルゲストの入場です。アンボルケアチームの格闘技活動や YouTube 活動を応援してくださるスポンサー様を募集しております。興味のある方は概要欄の方にメールアドレスが記載されてますので、そちらからご連絡いただけると嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。